やっぱり落ちてたわ。昨日の再開したらもうなんか落ちてるシーンから始まって、タイマーが間に合わなかった。タイマーと録画開始ボタンがので落ちたところが、てか挙動がおかしい。なんかポインターの動きが俺の体と合ってないぞ。ちょっと一呼吸置いてから、よいしょ。ね、どう登ってたっけ。いつもね、なんかね、ここら辺はね、割と勢いに任せていっちゃう時があるんだけども、少し待ってから行った方がいいかな。ふなぁ。あそこ体ぶつかっちゃうから。ああ、今のところはもうくるっと回して、もう一回上に上がっちゃうべきだったな。今日はせめてあのみかんのところまで戻りたい。む。全く焦ったプレイはしてないんだけども、2回目のここで大きく、あの金具飛び出してるところで、あそこで大きくジャンプしたいね。それで進んじゃった方が手っ取り早そうな。最近ここ適当にやって、適当に登れてたから、攻略法が雑だ。あそこね、ちょっと待ってから行こう。届かなかった。つか。ダメだ。あそこついちゃうんだよな。あの出っ張りが、ここに暮らしい。カニ暮らしい。すみっこ暮らしい。でも暮らしい。ちょっ、すか。なんか驚くほど登れなくなってる、ここ。どっかに引っ掛けたいんだけどな。マイクハンドのせいだか。よいしょ。お、これで登っちゃえ。よし、あぶれ。うふ。ちょっと、もう少し、よいしょ。引き寄せ。ここどうやんだっけ。お、プラーン。プラン、よいしょ。プラン、はい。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 で、プラン、はい。プラン、はい。プラン、はい。はーい、どう。あぶね。これ、もう、こうなっちゃうとね、めんどくさいんだよね。よし。ただいま。よく見たところ。ここはもう、幾度となく、遊びに来てるからな。雲一つない青空。それはね。画面のクオリティ設定を変えてるからだよ。よいしょ。ほう。予想外の飛び方しちゃった。よし、ここに。この監視カメラ乗りやすいよね。意外と適当にやってもあそこに着地してくれる。よいしょ。うめえなー。なんだこの対応力。ほんとおかしいよね。人体すごいね。で、ここ結構怖いんだよね。この、ここ、このハンマーの先のここら辺にね、落ちる可能性を含んでるから。伸ばせ、手を伸ばせ。よーし。で、なんかね、ちょっとね、ほんとポインターの動きが今日、激しい。なんかね、挙動がね、頑張りすぎてる。ので、もうちょい左に来てえな。ほらなー。待て、危ねえ。まあいい、まだこっからだったら。よっつ。ほいー。プッ。くそー。適当に登ったがゆえの失敗。あれよりさらに落ちちゃうともうね、目も当てらんないけど。そんな目も当てられない状態になったからな、この前。しかし一度落ちるのを体験しておくと、また落ちるのがそんなに怖くないっていう、また落ちただけだっていうね。そうなんだよね。精神的ダメージもね、そんなに辛くない。だからあの韓国の発狂兄貴も散々煽られてはいたけども、もう一回落ちちゃえば割とあとは楽しい思い出になってあ、そんなこともあったね。なんならもう一回落ちるってね、楽しむと思う。彼あの後どうなったんだろう知らないんだ、その後の動画。
なんか向こうの配信サイトでさ、投げ銭を払うことで好きな動画を左上に流せるってやつあるじゃん。あれでその本人が落ちた時の、発狂した時のを流すっていう視聴者の粋な計らいがあったけども、でもあれ大変だよね。日本じゃきついよね。だってさ、権利的にまずい動画をもしさ流されちゃったらさ、その後ね、動画化で残しとくと多分配信者の責任になっちゃうだろうし、放送自体も、放送はギリ大丈夫なのかな、あ、大丈夫ではないけど、その見つかる前にタイムシフト的なものが消えちゃうから、でもそういうのが残るところだったらね、どうなんだろうね、向こうのって。無法地帯だね、その、何でも動画流しちゃうってのは。でも一応、決まりっていうか、制限はあるのかな、ポルノとかは直接は流せないとか。ここの登り方も慣れたもんよな。これ、左をついて、おっと、そこに引っかからない。ちょっと監視カメラに登りたい。ツン、よし、ツンジャンプから。ふん、おっと、いやらしい位置に止まっちゃった。えい、うっす、うっす、ちょっと、あー、乗れねえなー。ちょっと上がる位置が悪かった。あの角度というか、方向じゃ。ん、ついちゃうな。もう監視カメラにこだわらず、行けそうな時上行っちゃおう。ゲイン、おっと。さあ、BGM も一旦停止。あら。普通に登ろうとしてる時に限って普通の登りもできなくなってる。戻せ戻せ、感覚を戻せ。ゲロでゲロするんだ、ゲロレ土砂を、オートリバースを、デビルリバース、ああ、それ違う人や。ほい、登る、ジャンプする、かく、こっから行こう。ああ、おやおや、なんか今日ね、やっぱポインターの挙動がおかしい。それによってね、うまくいってる時もあるけども、基本今までの動きじゃない。ちょっと危ない動きしてるんで、今日は平和に終わりたい。よっ、うん、自分の考えとはよからぬ動きをしそうだよ。おっと、一旦ここに戻る。しかし、そんなに安心もできない。この右側の空間、ここでね、安心しちゃうと逆にね、心の勢いをなくしちゃうから、やっぱね、テンションってのはね、保っておかなくちゃいけないと思うんだ。ある程度の緊張感すか。よっ、綺麗な乗り方。おっと、よっ、届かない。ああ、しかし空中での作業が落ち着けるようになったな、一度やった場所だったら。あの先の、みかんの先が本当わかんねえ。もう何度も繰り返すしかないかな。その度にここら辺、また頑張んなくちゃいけないけども、でも今日の最初みたいに、急にスムーズに登れる時もあるから、毎回同じ時間を浪して、再チャレンジまで。っていう感じではなさそうだな。そのうち慣れて、ここら辺の到達スピード、めっちゃ速くなってそう。よっと。ああ。今のね、右側に飛ぶために左側でぴょんぴょんして、なんとかね、再起を図ってたんだけども、同じ位置でぴょんぴょんしてるだけで終わっちゃってたね。くそ、オープネー、オープネーク。オープネークやってない。前はやってたけど。よいしょ。ふっ。おっと。腕の伸ばし方が今日良くないぞ。そのせいだ。ポインターの挙動と俺の動きが合致してない。もっと。同調するんだ。アジャストしてくれ。それで手の伸ばし方が良くなくなってる時もある。おっと。ドストエフスキ。はい。ふう、いい感じ。ちょっとミカのとこまでは行きたいね。ミカもないけど。熱い。おっと、ここで引き寄せの
ほい、ここまで来てちょうどよくタイムアップ。